いつか宇宙に行ったらゲップにご注意を。宇宙でゲップは危険だよ。宇宙旅行という言葉が夢物語ではなくなりつつある今日この頃ですが、一つ意外な盲点があります。宇宙ではゲップすらまともにできないのです。地球上では重力によって胃のガスが上へと移動し、食道を通じて空気だけを排出することが可能です。しかし宇宙では無重力により液体と気体の区別が曖昧になる。結果としてゲップをすると胃液ごとこんにちは。してしまうリスクが高まるのです。宇宙飛行士たちはこれをウェットバーブと呼び、非常に警戒しているのです。夢の宇宙旅行の前にまずはゲップの訓練から。ためになったらグッドボタンを、チャンネル登録もぜひ。